リラクエの花澤です。本日はこちら、弱った体がよみがえる人体力学という本を参考に、弱った背骨を刺激する胸椎8番の体操をご紹介します。こちらは座った状態でいつでも誰でもすぐにできて、腰のアーチが作れない、この腰の少し反った状態というのが正しいんですけれども、こういうふうに背中をまっすぐに起こして腰のアーチを作るということができないという方や、この脇腹や腕の動きがですね、十分に伸びない、動かせないというふうにお感じの方も多いと思いますが、そこでそういう方は、しつこい錆びつきが体にある疑いがありますね。そんな時に役立つのが呼吸法です。呼吸が深くなれば全身に酸素が行き渡り、自律神経の働きも正常になります。そして内臓の働きが良くなりますし、弱った部分にも活力が与えられて、本来体が持っている自然治癒力が呼び起こされます。では始めます。足がつく椅子に腰掛けて背筋を伸ばします。そして体を少し前に倒します。そして息を吸いながら肩を持ち上げます。少しそして一旦息を止めて、吐いて後ろに肩を引きます。これを繰り返します。前後に動かしながら吸って吐いて吸って吐いてというのを繰り返すことで、胸椎8番がこう勝手に刺激されます。この呼吸法で刺激される胸椎8番は睡眠とも関係の深い部位です。脳の緊張をとって胸の使いを取るためにですね、寝る前に行えば快眠の効果も得られます。体を内側から活性化するので体の弱った人にも効果的です。何度か繰り返すうちに呼吸が楽になったり背中が温まったりします。倒して吸って吐く、倒して吸いながら肩を上げて止めて吐いて後ろに引く、肩を引く。倒す、吸ってあげて、止めて、吐いて、後ろに肩を引く。この繰り返しですね。以上です。ありがとうございました。